プロ野球チームじゃなかったんですね。アウトにならないでしょ。だけどもう2戦目からピッチャーがもういないですもん、ね、いなかった。何をやらしてもちょっと軽いような感じでね。いくら負けてもいいって言ったんだよ、はい、俺。こんにちは。こんにちは。今日のゲストは、はい、中村武さん。はい、よろしくお願いします。はい、楽天で1年監督、はい、選手としてやらせてもらった、はい、人なんですけれども、はい、武は選手で何年やりましたか？21年ですね。21年やったの、はい、まずドラゴンズから始まって、はい、高校から入ってね、はい、ドラゴンズで何年？だから17年です。17年。あ、ほとんどドラゴンズですね。はい、横浜3年で、3年楽天で1年です。1年。ちょうど、でも、うん、監督が覚えてるかわかんないですけど、名古屋球場で僕すれ違ったんですよ、監督と。そうなの。で、監督、85年ですか、西武に行ったの。85? そうそう、そうですよね。85年。で、その時に、あ、ドラフト1位くんだよね、っつって。はい。85年に入ったの。はい。はい、1位くんだよね、っつって、ね。うん、まあ、監督と球団、まあ、揉めてたの、なんかそこは僕わかんなかったんですけど。あ、中日ね。はいはい。はいはいはい、はい。で、名古屋球場で、まあ、すれ違ったら、じゃあ、頑張れよって言われたんですよ、僕。まあ、そうか。はい。ね、うん、最後も結果的に楽天で監督と最後で、だから最初と最後も監督なんですよ。すごいな。はい。縁ですね。縁なんですよね。あ、じゃあ楽天の1年でもう選手終わったわけね。監督で始まって僕監督で終わってるんですよ。僕も辞めてるし。はい。まあまあ、あの時は多分西武行かれたと思うんですけど。そうね、西武行っててね。はい、あ、そう。はい、僕も初めて名古屋球場なんかで連れて行かれた時に監督と、うん、あのまあ通路のところです。それ違った。ね、頑張るよってドラフト1位って言われて。すごいよね。だって高校で、で、はい、キャッチャーでドラフト1位って、はい、まあ今年はいましたけどね。はい、あの去年か、はい、いましたけども、なかなかいないよ。まあ正直あの、うん、誰もいなかった年なんですかね、ドラフト。あまりもう、手薄だ手薄だって言われたドラフトの41年組です。40年はいっぱいいますよね。はい、その前後はいるんですけど。あ、ここもいるのね。ちょうどダメなんですよ、僕の時が。誰がいるの、ここに。もう看板は広沢さんと武田さんです。あの明治の2人です。ああ、明治のピッチャーね、はい、武田君ダントツです。あとはまあ高校では大久保、あーデーブですね。あ、デーブ、はい、まあほとんど大学社会人の人たちがドラフト組だったんですけど、もう本当にもう不作だ不作だってずっと言われたとしてます。それがでも今聞いた人たちはなかなかのね、結果を残した人たちだから。いや、でも本当に監督にね、 YouTube ってこう来た時に、はい、わーパッと思い出すのが、俺多分野球人生最初監督とすれ違って。そうか、最初がすれ違い、はい、そうなの。縁といえば縁なんですね。ありがとうございます。いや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 、だから今日は、はい、あそのとこあとコーチもいろいろやられたけどね、はい、まあ、今日はね、はい、やっぱり楽天の1年目っていうのは、はい、多分皆さんもご存じないことがいっぱいあると思うんでちょっとまあ武志が1年目、はい、あそこで何か感じたものがいっぱいあったと思うんですよ。まあでも本当に、ね、本当、まあ怒られますけど、うん、まあプロ野球チームじゃなかったんですね。社会人野球よりもちょっとまあいろいろ整ってないものが、はい、でもまあ自分的には現役はまだ続けられるっていう、はいはいはい、まあ嬉しさはあったんですけど、そのだからその前の球団は横浜ですよね。横浜でもう今年限りってもう言われてましたので、うん、はい、でそのまあどうしようかなと思った時に、うんうん、まあお声を、うん、山下大輔さんに、はい、大輔さんどうだと。なるほど、大輔さん、はい、僕もあとお願いしてね、はい、ヘッドコーチでね、はい、楽天1年目来てくださいましたからね。それで、うん、まあまだまあ本当に成績とは決まってなかった。ああ、まあ多分裏では決まってたと思うんですけど、球団がまだできるかできないかもわからない、はいはいはい、まあ、そういう噂がわーって出た時に、はいはい、もう横浜お前今年で最後だろって、ね、で新しいできたらどうだって、うん、いやもうぜひお願いしますということで、まあお願いしたんですけど、はい、なんかやっぱりドラゴンズ、まあ僕も9年お世話になった、はい、私17年、はい、お世話になった、はい、やっぱりなんかOB っていう感じなんだよね。そう、いつまでたってもね。まあどうしても比較対象が中日に なるよね。なるので、うん、強く弱くもなかったじゃないですか。確かにね、中日は確かに優勝回数はもちろんね、その時は少ないですけど、うん、まあ一応優勝争いもやってるね。なんかとんでもないこと結構なんかイメージがある球団だったので、うん、まあでも楽天はね本当に正直岩隈一人だったですもんね、監督。まあ他ね。
レギュラーって言われる人もあんまりないし、まあ磯部がいて、磯部がちょこっといてぐらいですよね、はい、で僕も本当にその 2,3 人の名前ぐらいしか覚えてないですもんね。あとまあ山崎武ちゃんはいました、ね、武ちゃんね、はい、私はやっぱ頑張りましたからね、一緒にやってたので、はいはい、本当に分かんなかったですね。まあでも正直、うんうん、2軍の選手が集まった1軍の軍団ですよ ね、まあ、まあ だから他の球団ではやっぱりゲームになかなか出られないけど、そうですよ、ね、楽天に来れば出られるっていうようなね、はいはい、そうですよね、感じだったですからね。だからましてやパ・リーグ、まあ僕セ・リーグしか経験してないので、うん、もうパ・リーグの恐ろしさを初めて。パ・リーグどんなとこが恐ろしかった？いやもうアウトにならないですよ。いやセ・リーグはピッチャーとキャッチャーがまあね、あの辺ちょっと落ちるんで、はい、まあだ、うんうん、9人でもまあ7人出せるんです、うん、なるほどなるほど。パリは当時のソフトバンクがやばかったっすよね。すごかったね。ロッテも強かったしね。あ強かった、うん、もう強いっていうか、まあ、本当にアウトが怒られますけど、うん、負け方がもうなんか2桁負けが結構あったありましたもんね。だから僕も監督やってて、はい、あの勝つっていう以前に、はい、5回までなんとかゲームにならないかなっていう、ね、かといって選手つぎ込むわけにはいかないですもんね。3連戦で明日もあるし、 それも初回4点も、ね、5点も取られちゃうとね、もうコロコロ変えるわけにはね、いかないですから、ね、まあそれはもうやっぱだんだんね、まあ、うん、落ちるピッチャーが投げたりするのでやっぱりもう2桁スコアになりますよね。開幕ロッテだったんだけど、はい、あの時のキャッチャーは藤井かな。藤井じゃないですか、多分藤井だったのかな。2戦目がなんかで26対2、そうですね、1安打完封負けっていうのをしましたね、はい、あれはどうだった？もういや、まあこれがプロ野球だなと僕は思った。あの1戦目は岩隈でね、うん、まあ岩隈が頑張ればそうは打たれないなっていうね、うん、はいはいはい、そういう気持ちでいって3-1で勝ったかな。だけどもう2戦目からピッチャーがいないですもん、ね、いなかった。、ね、いやでも僕らはまあどうせ1対0でも、うん、20何対でも一緒だからね、負けは、はい、一つの負けだからね、はい、感覚、うん、選手はそうなんですけど、はいはい、もう監督はやっぱ違いますよね、やっぱり。いやだって残りが130何ゲームあるのを、ああうわやっぱりあの現実を見たなっていうね。でも、まあ、それが現実に起きて、うん、実際そういうゲームが何試合か、ね、まあ、26点はなかったけども、やっぱりありました。こうもう勝つことより、うん、もうどうやって試合を消化していく、まあ、僕個人はね、はい、あのもう去年その前のオフから、はい、あの監督を依頼されて、はい、実際やってることは、はい、監督の仕事じゃなかったんですよ。僕 GM の仕事ですよ、うんうん、GM のようなことをもうずっとやってて、はい、それで、まあ、チームがだんだん出来上がっていって、はい、それでグラウンドで野球をやるっていう風になってやっとホッとしたぐらいだったもん。そこまでもが大変だったもん、ね、やっぱりね、1年目なのでこれから歴史を作っていかないね、そうそうそう、まあ、そういう土台というか、ね、まあ、育成というかそういうなりますよね、うん、まあ何年かはどうせかかるんだけど、はいはい、まあ僕は3年の契約という気持ちだったので、はいはい、3年の中で、はい、それなりのチームにして2番目の監督にバトンを渡したいなと思ったぐらいでね、みんながもう、もうみんながびっくりしたと思いますだよね。あ、正直まずはあのキャンプ地の久米島、はい、驚いたね。驚きましたね、うん、でもまあ全ては数えれますもんね。お店タクシータクシー人ね、確かに。でも、でも2月1日のマスコミの人たちは数多かったよ、はい、あれは長嶋さん以来とかなんか言われたぐらい。本当そうですよね、うん、注目を浴びて、うん、でも、いやもうやっぱり施設がね、なかったの、なかなかやっぱり、うん、まあ仕方ないんですけど、はい、まあギリギリ室内があって、まあグランドももうボコボコしてて、室内もあの、ま、あのな壁がさ、真っ白でさ、ボールが見づらいですね。見づらかったよね。見づらいです。だから野球のあの室内練習だとこの色はダメですよってね。うん、本当そうですよね。そういうとこから始まったからね。まあでもまあ仕方ないですよ。仕方ない。仕方ないですよ、ね、仕方ない。でもまああったかい土地で。うん、いや、まあ、それと長城さんはじめ、やっぱあの地元の人たちがすごい協力してくださってね。あそこ久米線っていうね。そうですね、はい。久米島の久米線、はい。あそこの社長もねすごい応援してくれて、はい、あの時ね。裏方さんも含めて全員の上りを作ってくれたのね、はい、覚えてない？ありましたね、ありましたね、はい、あれ選手だけじゃないんですよ、はい、裏方さんも。あ、じゃあそれが最初ですかね。あれでもうあれを見に来た他の、はい、まあ球団関係者が、はい、
これはやっぱり取り入れたいっていう。今は普通にありますよね。今は他もやりだしたんだけど。じゃあ楽天が最初に。あれは久米島が初なんですよ。そういうようだそうですね。そうでしょ、はい、なかったでしょ。今は普通ですけどね、うん、今は。あれあの時まではなかった。ああ、うん。だからそれぐらいみんなで。久米島の人が発想で作ってくれた。そうそう。それで、あの久米線の泡盛も、はい、皆さんにあのラベルに名前を書いてくれたりね、はいはい、写真やってくれたりで、はい、あの何本かいただいて、僕ももう一本だけは記念に残しとこうと思ってまだ残してます。あ、ない僕はないです。飲んでるだろうな。飲んでいやでも、まあ、まあ施設とか言えばね、うん、ちょっとまだまだっていうとこあったんですけど、まあホテルも良かった、もう、うん、それ以外は全てに関して良、はい、ね、かったですけど。そうかそうか、はい、でもね、あの時まだ仙台の球場が出来上がってなくて、ね、はいはい、オープン戦が始まって、はい、仙台に帰れない、はい、そうですね、環境の中でずっとやってきたでしょ、はい、だから2月、3月は2ヶ月間そうですよね、もうずっと外、本当に開幕。いやいや、そうですよ、そうですよね、もうだってそれまでグラウンドなかったもん。そうですよね、だからあの岡山のね、マスカットとかをそうですね、はいはい、あのいろんなとこ行ったりとか、はい、いろいろ行ってね、でビジターでやるとあのもう固定したあのお金が球団に入るんですとか言ってね。あ、そうですか。言われたりしてね。ビジターの方がいいんですとか言ってたりとか。でも数、やっぱり選手の、はい、やっぱり体調があるんで、そうですね、やっぱりそれを考えて、はい、あの作ってくれないとって言って、もうそういうとこから話してね。ああ、まあそれで始まったんだけど、一応、まあでも、うん、最初の球団ができて、ミーティングもなんかそういう、もう会社の、こういう野球じゃなくて、そういう会社経営の話ですよ。あのオーナー来られて、はい、ずっと1時間か2時間ぐらいミーティングしてるの。それで何年後に黒字にしようとか、そう選手にそれ話することなのかなと思いながらね。まあ正直分かんなかったんですけど、分かんない、ね、でもまあ あの辺がちょっと感覚が違うんですよね。やっぱり野球選手って、ね、初めてだったですね。基本1年契約で、はい、まあ言ったら自分の技術を1年間契約してもらうっていうね、はいはい、だからその会社にお世話になってる感覚では本当はないのよね、はい、まあ契約の時ももう本当に時間を決めるもう流れ作業のように次か次へとこう、はいはい、ちょっと やってましたけどね、はい、なんかちょっとこう何をやらしてもちょっと軽いような感じでねで結局僕は、まあ、僕は1年で終わるんだけども、はい、武志も1年で終わっちゃうのね。そうなんさ、これもまあ秋季秋のまあ一応キャンプ、僕はもう次の年も当然ね、はい、残るという予想でいたから、あ、もちろん僕電話いただいてるので、ね、まだ絶対、はい、あの首、はい、にはならないよって話なんで、今なんか会議が終わって、お前大丈夫だからとりあえず1年大丈夫、うん、頑張りなさいよということ で、うん、そうですね、で僕はあのまあその中でもね、キトさんとかカージルがもう首になったんですよね、はいはい、対談になったので、はい、まあ山崎武ちゃんと、うん、ちょっとじゃあもう送別会でもしますかと二人で幹事になって、あ、はい、まあ、ゴルフやったんですよ。やったの、はい、一組で、いや、みんな集めて、みんな集めて、だいたいみんな集めて、あの週キャンプで休みの間にやったので、うん、それいつ頃ですか。でも11月です。ああ、そうか、もうそんな時期ね、その時まだ言われてないですよね。言われてないです、あの、うん、練習出てました、ね、でも頑張れよっていう方の立場だったよね、はいで、ゴルフ終わって、携帯見たら、球団からなんと電話が入ってて、はい、えっと思ってすぐ電話したら、はい、え、首じゃないですよって冗談で笑いながら、いや、ちょっと私球団来てくださいって、えっと、嘘でしょって、いや、とにかく僕の口から言えないので、来てくださいって。で、もうやっぱテンションガタ落ちで、ね、まあ、山崎武ちゃんだけには、ちょっと今球団電話って、マジっすか先輩とか言って、いや、多分その話でいいだろう。もう落ち込んで最後のパーティー出なかったっすよ僕。パーティー行ったのに、あのゴルフの、あ、そうかこれ俺もそこの逆のパターンになってから、はい、俺ちょっとあと頼むの、ちょっと俺今テンションガタ落ちだから、そりゃそうだよね、はい、ちょっとあと任せる、体調悪くなったって帰ったって言ってて、で次の日行ったら、まあ、平野さんが当時いまして、うん、いやもうそれはもう契約しないって。ね、面白かったのが、俺もダメだったんだって急に言い出し、いや、ヒロさん、俺も多分ダメだ。で、ダメだった？クビになるっていう。なった？なったんじゃないですか、ね。ああ、そうか。なったか、立場、ポジション変わったか。うん、なんか僕はヒロノさんは、あの編成部長だったんでね、はいはい。それで、あの、若いの使えっていうのを一回、あの、コーチ会議で言われて。
あ、ヒロノさんです。ヒロノさんにね、はいはい、それで終わってから、ヒロノさん、あの若いの僕使いたいですよ、はい、使いたいけど今じゃあ誰がいますかっていう話でね、まあ、そこですよね、うん、それで いるんなら絶対使いたい、あ、そうですよね、はい、っていう話をしたら、はい、あのいや実はこれはもう上から言われてんだ、はいはい、俺もそれ分かってんだけど、うん、上から言われてんだっていうからね、それをヒロノさんで止めてくれるのは、あ、そうですね、ヒロノさんの仕事じゃないですかって言ってねそしたら、いや言ったんだと、はい、言ったけどそれ以上言うともう自分がクビになるって言われてね、ヒロノさんクビになってくださいって僕言ったそうですか、言った、あのこの組織は犠牲者いりますと、あ、僕はいつクビになってもいい気持ちでやってますという話でね、監督の性格ですね。もう大先輩ですよ、ヒロノさんなんてね、はいはいはい、10歳ぐらい上のね、はい、それでも一応ね、やっぱりこのチームをなんとか、やっぱりそれなりの組織にしたいなって、ね、そうですね、いたんで、はい、もう真剣だったんですけどね。まあでも正直、本当に僕ですら、うん、ね、最初できた時には、本当に知らない、選手ね、選手ばっかり、まあパリーグでも1軍クラスが分かるんですけど、そうそう、もうやっぱ2軍の選手が多かったので、そうですよね、もう本当に名前覚えるのもなんかね、必死というか初めて見る感覚だったですもんね、うん、そう、そういう選手の集まりだったんで、はい、まあそう勝てない、はい、でも結局38勝したんですよね、はい、38勝97敗7敗ね、うん、いや100は負けると思いました、まあ、100はね負けると思ったけども、はいはい、まあ、なんとか97、はい、あ、しのいだんですけれど、はい、まあ、特に地元での勝ち、はい、一つの勝ち、はいはい、これはねものすごい喜んでくれた、いや本当に異常だったんですね、異常な喜びをしてくれる、でもまあファンの地元の人たちもまあある程度は1年目なので、もう負けるのは分かってる、我慢全然しますよっていう、はい、ね、そういう感じでね、でやっぱりファンの人は温かかったし、温かかったね、ね、本当に、うん、で勝てばもうすもう優勝気分のように、だからなんかお祭りですよね、本当ですよね、一つ勝つことのが、もうだから球場もね結構入ってくれて、入ってくれた、はい、だから結局1年目であれ黒字になったんですよ、そうなんですよね、あれ聞きました、オーナー来られて、はい、それで6年目ぐらいに黒字にしたいとか言って、はい、みんな集めて言ったよね、はい、それから考えたら考えられない1年目で黒字になっちゃったっていう、ね、まあ、ある程度成功ですよね事業としては成功ね、はいはい、まあでもやっぱり野球の内容はやっぱりちょっといただけなかったっていうね、まあ、そうですね、もう仕方ないというか、仕方ないけどね、まあ、うん、まあでもやっぱああいうベテランがいっぱいいて、はい、まああとまだそこまで育ってない若手が多い中でそう勝てないけど、やっぱりそれでもお金を払って見に来てくださるファンがいるんで、はいはい、やっぱその人たちに恥ずかしくない野球をお見せしたいっていうね、そうですよね、はい、それ僕いつも思ってたの、うん、言ってましたもんね、監督もそういう、覚えてる、あ、覚えてます、覚えてます、なんて言った、もうそこだけ言った、ファンが、あ、覚えててくれた、ファンのためにもう、あ、まあやれることやろ、はい、勝ち負けはもう仕方ないので、いくら負けてもいいって言ったんだ、はい、俺、今の新庄に近いところだもんね、はい、もう正直まだ新庄の方が勝てますよね、あ、全然もう組織違うメンバーが違うじゃないですかローテーションこれでいけるなって考えれるじゃないの、まあ少しのその監督の意見が、まあ選手はリラックスっていうか、うん、やりやすく、うん、でもうそんな勝たなく、まあ勝たなくていいじゃないですか、まあ、うん、まあやれることをしっかりやろう、ね、全力疾走やるとか、まずそこですよね、そこですよ、まあ中村武史にとって、はい、楽天の最後の1年、はい、それで選手終わるわけですけど、はい、その1年っていうのはどういう1年になる、なりましたか、まあもう自分もそんなにもう年齢も年齢だし、うん、ちょっと体もガタキしたので、はい、まあもう多分楽天で引退だなと思ったので、はいはいはい、ちょうど1年目の球団だったので、うん、なんか残したいなという気持ちはありましたけど、うん、まあ、結果何も残せなかったんですけど、いやいやでもまあ結果いい経験に、ああいう後々のやっぱりいい経験になりましたか、はい、やっぱり辛い、うん、まあ、負け方もすごい負け方多かったんで、はい、すごい負け方もしましたしね、まあそんなにずっと中日にいて弱くなかったじゃないですか、中日は、優勝はそんなになかったですけど、勝負できますよね、どうしてもそこと比較になるので、うん、初めての経験というか体験というか、なるほど、うん、でも7月の交流戦の中で勝ち越したんですよね、あれね、1月だけドラゴンズに3連勝したんですよね、そうなんですよ、あれでもずっと負けなかったんじゃないですか、ドラゴンズオープン戦から、そうだったかな、
ドラゴンズだけで勝ったと思うんですよ。そうね、あのドームの3連戦は3連勝しましたね、はい、どうやって勝ったかも覚えてない。あの強いドラゴンズ強かったんですよ、あれ、落合監督でね。僕、唯一ドラゴンズは負けてない、オープン戦もそうですよ、負けてないんじゃないですか。でも、多分仙台では一勝2敗負けましたかね、うん、多分そうだったと思います、うん、うん、でも、意外と勝ち越してね、はい、あの時、阪神と中日試合、あのかなり接ってたのかな。そうですよね、そうですよね、うん、だから阪神ファンには喜ばれましたよ。阪神とは完璧に負けた、3連敗ね。それで中日に勝ってくれた、だからドラゴンズファンには悪かったな、これ、ね、本当、しかもドームですもんね。ドームで、地元のね、名古屋ででしたからね。はい、まあ、それは覚えてますもんね。まあ、7月唯一勝ち越して、まあ、それからまたちょっと、ひどい8月も、8月はもう、ボロボロになりましたけどね。まあ、もう、ベテランが多い分、もう夏、みんな、ね、僕も含めてバテて。そう、まあ、あの仙台は、他のところと比べると、はい、涼しいだけれども、やっぱり夏だけはね、ちょっと暑かったね。あともう移動ですよね。移動の厳しさでみんな、ね、まあもう正直悲しいですけど、もうへばりましたもんね。へばりましたね。きつかったですね、あの夏の西武ドームもきつかったし。これもう、あの、喋り出したらいくらでも喋れる。あの、この後の話はまた次回ということで。はい、わかりました。お願いします。はい、わかりました。ありがとうございました。